2020. From Tokyo, no, Nagoya, to the whole world. Mask down at night, news にまみれてる世界。不確かな未来、だから僕はこの目で見たい。I don't wait for life, I don't waste my time. 決めたんだ、so I can't stay. Never sleep at night, cause the face seems like 振り返らずに UK。 まだ見ぬ未来へ、こっからは未体験ゾーンへ。僕だけの場合、今 set me free. I got the need, the need for speed. I got the need, the need for speed. I got the need, the need, the need. Hey! Try catch me, say. Try catch me. Round two.Okay, okay, one more track, non-stop, non-stop, let's go. Okay, feel the music, feel the beat. In this hard time, we won't stop music. 音楽止めません。Feel the beat, beat を感じて乗り越えていきましょう。Let's go. I still don't know when to pass out.I still don't walk when I cash down. I still don't fuck with the in crowd. I still don't fuck with the in crowd. I still don't know when to pass out. I still don't walk when I cash down. Three, two, one, let's go.I still don't walk when I catch up. I still don't
見えてますか ?LINE。Twitch 見えてんのかな大丈夫かな ?Let me check. Okay, this one and this one. And they're all mute. Okay. Alright. 改めて、ようこそ、ようこそ、Welcome to Holy Night、Virtual Tour、バーチャルツアー。仮想名古屋、yes. 名古屋にいる風でやってます。まあ、全く、自分の部屋からやってます。はい。Okay, so today, broadcasting to LINE Live and also Twitch. I hope you guys checking the... Doing alright? Okay. あ、見えてる。けど、コメント見にく。Okay.All right. But anyway, Miyabi desu. Yes, yes. Also, kind of trying to broadcast to China as well. Bilibili, まあ Weibo かな。ちょっとライブは間に合わなかったんですけど、中国にも、ブロードキャストしたいなと思って今、やってます。はい。皆さん元気ですか？ステイホームしてますか？おうち時間してますか？ちょうどさっきね、あのミュージックステーション出させてもらいました。I just appeared in a Japanese music program with my family as a family band. みんな見れたかな？はい。完全にあの子供部屋から、もう何も何も曲について言えなかったっていう、はい、あのまあこういうあのタイミングなので。まあ、やってね、まあ、ファミリーバンドでやらせてもらいました。本当に、まあ、たくさんの人にほっこりした時間を届けられたかなと思います。はい、なかなかね、まあ、キッズたちもすごく頑張ってくれました。You know, Ali, Julie, they did a great job, and a Melody too. まあ、本当にね、especially in this time,we do whatever we can, you know, this thing as well. ね、こういうのも含めて、やれること全部やっていきたいなと思ってます。もう完全にね、もう M ステの間にメイクしてました、僕。はい。最後、I was putting a makeup on during the TV show because I literally no time after the TV show and this one. 完全 M ステのラストだけ僕メイクしてたの気づいた人いますかね？もうめっちゃ中途半端、もうめっちゃ子供部屋なんですけど、思いっきりアイメイクしてたっていう。Okay, right. やりますね、またね。エアコンをつける儀式をね。This is a kind of ritual that I put the AC on during the show. I think I should do this before the show, yeah. はい、まあでも、まあ、ミュージックステージャーも本当に、たくさんの、素晴らしいアーティストパフォーマンス、でした。僕たちもその中に入れて、光栄でした。まあ、本当にね、音楽の力信じてやっていきたいなと、去年は実はねもう結構進化してて、まずこのがっつりホーリーナイツプロモーションビデオをプロモートする儀式みたいな。Just playing the music video of Holy NightsBig up and in respect to the US creative team you know, who made this happen. Really, really appreciate. US チーム頑張ってこれ作ってくれました。
まあ、それよりも僕と、このプロジェクターの取り付けに全力を注いでくれたメロディーさんに感謝します。ありがとうございますあとこれ画面でみんなのコメントを見れるようにしたんですけど、どの道早すぎて見れないっていうパターンですねこれね、はい、まあでもね、あの今日も絶賛やっております。今日も新曲ちょっとやりたいなと思ってます。まあちょっとね、みやびちょっとだやりすぎじゃねえかっていうあのご指摘も、じゃ出しすぎじゃねえかっていう、てか本気出しすぎじゃねえかっていう、まあね、まあでも今だからこそできることだと思ってますし、まあちょうどね本当にジャパンツアーあったんで、その代わりというか、あのね、やっぱり楽しみにしてくれてた、みんな、ね、チケットも買って待っててくれたと思うんです。まあ今絶賛ね、あの振り返り含めて、どういう形でできるか、精査しているので楽しみに待っててほしいなと思ってます。 So I'm doing this because of the postponement the cancellation of the Japan tour, and then now kind of still kind of trying to find the best way to broadcast to the whole world, you know, Japan and also China and in the US and Europe. I know it's the incredible and crazy time in the US. It's about, I think, 5 or 6 in the morning. It might be better. You know, thanks to this technology, I'm so glad to be here so we get connected. And then, I don't know what's going to be like. ね、どうなるかわからないし、これをどうしていくかも正直見えてない部分もあるんですけど、でも、まあちょっとやってる中で、光をね、なんかこう見えてくるかなと。ね、んで、まあ、そのうちね、あのスタッフとか、あとボブ君もね、一緒にがっつりあの呼んで、みんなでやれるようにしたいなと思ってます。はい。そうですね、あのニコニコにもあげようかなと思ってます。まあ、ニコニコにあのみやびもチャンネル作って、そっちで29日ですね、あのあれ、まあ、なんかこう対談的な、インタビュー的な、まあ、トーク、まあ、もっともっと対話できる場所を、まあ、ちょっとゆったりできる、まあ、サロン的な感じで、デジタルコネクション、バーチャルコネクションという、題でやろうかなと思っているので、ぜひニコニコもチェックしてください、アーカイブそっちに残します。そして、まあ、ボボ君ともね映像でセッションしようって言ってるんですけど、なかなかね、まあ、Zoom とかも結構タイムラグがあるんで、難しそうなんですけど、ちょっとで結構今日ねミュージックセッション言えてないし結構バンドの皆さんやってたよね。あ、やるんだと思って、あ、これ全然ボボ君と、もう全然もっとボボ君とはだったら、まあ、離れてやれるよね、全然ね、一駅ぐらい離れてやれるよね、全然もう渋谷原宿ぐらい離れてても全然やれると思うね、でかいからスネアボボ君のね。まあでも本当に、ミュージシャン、どうやってねここからサバイブしていくか、本当に、大切な、時期だと感じています。まあこういうね緊急事態宣言の中でもこうやって音楽できていること本当に嬉しく思いますし、もう本当にその中でもさっきも言ったけど、やっぱ道を探していきたいなと思ってるんで、よろしくお願いします。はい、そしてあと、イベント結構やります。それだらなら keep speaking Japanese、明日、ユネスコ、主催のレジリアートというね、川瀬直美さんと、別所哲也さん、もう本当にアートに、アートをどう保護していくか実際、まあ、あのイベントも含めて、全然あの、ね、興行がなされてないし、実際一番ね早く打撃を受けて、ここから多分回復していくのも多分すごく遅い、業種になると思うので、まあ、そこに、まあ、アーティストとしてどうやってやっていくかっていうのを、明日は対談、登壇、ディベート、させてもらいます。まあ、本当に、ね、たくさんの素晴らしいアーティストの方、から僕も学ばせてもらいたいなと思っているので、ぜひ明日、8時ぐらいですね、うん、なので、レジリアート、ぜひチェックしてください。そして UNCR、UNCR も、実はアートコンテストやってます。UNCR is doing an art contest. So from 12 to 25 years old,
If you write the draw a character, they're gonna make it as an animation. ね、アニメにしてくれるっていう、そのアートを通じて、あの難民支援をしようという企画も UNHCR でもやってて、まあちょっと今日ちょっとバタバタしてたんで、明日明後日また僕もリポストしたいなと思ってるんですけど、子供のね12歳から25歳まで、いたら、あの描いて、あ、絵をね、漫画を描いたりとかして、送って、なんかコンテストやってるみたいなので、うちもちょっとジュエリーとか絵好きなんで、年齢ごまかして、やろうかなと思って、はい、これ俺見れないんだよね、なんかプレゼントしか見れないんだよね、一緒か、はい、ぜひね、アートの力、 The power of art、Let's see, you know, let's believe in the power of art. そして、あとは Identity 2020、on Twitch, Amazon channel で、Miyavi is going to perform at the event Identity 2020. So lots of American, Asian Americans and also great artists are going to play, you know, for music and then for, you know, due to this corona crisis. It's going to be on 30th or 31st. I know it's going to be really early morning in Tokyo.I think 2 or 3 p.m. in the West Coast of the States. So please check it out, Identity 2020. Identity 2020というところでも、やらせてもらいます。まあ、LDH ファミリーから、General Ballistic Boys と、今日、そう、Ballistic Boys と、M-Flow、ね、バーバル兄さん、タク兄さんと、一緒にやらせてもらいます、はい。ぜひチェックしてほしいなと思います。朝早いんですけど、まあでも、あのこれはソロパフォーマンスで、ここからがっつりやってるんで、ぜひ見てください。そして、あと、ルナシー、先輩の、イベント、ミュージックエイドフェスティバルですね、にも、出演をさせてもらいます。それもまあ30日ぐらいですね、ちょっと時間はぼやっとしてるんですけど、そちらの方もまあ最前線で戦ってる、医療、関係者の皆さんに声を届ける。パワーを届けるたべくやってます。そっちもチェックしてみてください。盛りだくさんですね。So many things。そうだ、結構もずっと忙しかったんだよね、マジで。この準備といろいろね、準備して、やってました。また後で、まあみんなの声をね、ちょっと聞きたいなと思います。ちょっと一曲、新曲やってみたいなと思ってます。Let me play some new track. Okay.Good to go. One, no, I'm so torn.
Heaven is a place on earth. でした。Okay. 聞こえてる? Okay, okay. Woo! The new track, new track. So today I can't see the I think I can see here on the maybe if I open this one right here. I hope it doesn't cut the connection. Well. Okay, I just played a new track. Heaven is a place on earth という、楽曲がありました。まあ本当ね、まあ毎回言ってますけど、ライブでやりたい。ね、本当に。がっつりみんなとね、一緒に盛り上がりたいんですけど。あ、そう、あとね、今回、衣装、グッチさんに、提供してもらいました。結構いっぱいもらいました。てかもうずっと同じの着てねっていう。ありがとうございます、グッチさん。グッチさんってなんか山口さんのあだ名みたいけど、違います。ファッションブランドです。ちょっといろいろプロジェクトを一緒に、進めてる部分もあるので、楽しみにしててほしいなと思います。Thank you for Gucci team for the great art and then the creative stuff and clothes. Big respect. I'm so thrilled to work with you in the near future. はい。まあ、基本ね、あんまりね、服買わないんだよね、俺ね。うん。昔は結構いろいろやってたんですけど、もう結構もう同じのずっと着ちゃうみたいな。貧乏ちゃまスタイルで全然いいみたいな。海外の人全然わかんないよね、多分ね。はい。ちょっと喋りますか。でもね、これね、でもプレゼン、コメントして。はい。こう一応見えてんだけどね、結構、でもすごいね。お、貧乏ちゃまスタイル、来たね。お、来た来た。M ステ最高でした。ありがとうございます。あかんねんね。やっぱ流れ早すぎて見えないな。もう見えないです。これは。これを LINE さんね、多分ね、もう LINE 特製の、なんかください。なんかないのこの LINE レシーバー。LINE コメントレシーバーみたいなの。もう全然見えねえ。M ステでしか見えなかった。M ステ楽しみましたね。よかったですね。もう結構いろいろ喋りたかったんだけど、全く俺多分言ったの、そうメロディーがね、本当メロディー出るか出ないかどうしようかなっていうのは実は直前まで僕も迷ってて、まあでもファミリーだし、あとまあメロディーね、タモさん久しぶりなんで、いいかなと思って。なのでね、僕今日言った言葉ね、メロディー母です、母になりましたっていうことと、子供部屋から失礼しましたっていう、多分それしか言ってない今日ね。まあいいかなと思って、今日はなんかいつも結構わーっつってやってるし、特に今こういうね時代だから、まあファミリーライブもやって、最近ねちょっとこっちのねセッティングもうね大変ですよ俺。そう、まあ、なので、こっちのセッティングやっててファミリーライブできていませんけど、 Planning to do more family life. Maybe tomorrow、あ、そうか、レジリアートがあるのか、無理か。その前とかもしやれたらか、まあ日曜か、あ、日曜ダメだ、まあ来週どっかで、とか今週じゃやれないのか、やらなかったらね、ちょっとやります。もうこの準備とね、このクオリティ上げるかっていっても、いっぱいもうね、もう宅配でね、オーダーしまくったからね、マジで。うん、なかなか。あとはまあ海外のね、レニーたちとも、ちょっといろいろや、いろんなプロジェクトね、結構でもみんなね、いろいろ遠隔でやってるので、みやびもあんまりこう編集系が苦手というか、結構もうなんかもうライブでドーンの方が楽じゃない、やっぱね。そう、プロジェクター入ってますけどね、奥の方にしまってたプロジェクターを、まあ、たまにこうやってね、
あの映画とか見たり、昔はよくね、あの子供たちともやってましたけど、映画を見たりね、この最近はもうネットフリックスとか、まあでもこれもネットフリックス見れるのかね、いろいろ、はい、アマゾンとかね、HOB とかね、HBO か、いろいろあると思うんですけど、やりたいなと、もう何喋ってるか忘れちゃったな、そうファミリーライブね、やりたいなと思ってるので、ぜひファミリーライブもチェックしてほしいです。あと、Twitch 見れてるのかな、見てるよね。まあいいや。あとあれですね、これあの日本と海外分けてもいいかなと思ってね。これアメリカ今早朝なんで、西海岸はでこっちもう10時過ぎでしょうもう。まあ今日は MC があったからね、あれだったんですけど、ちょっとね一瞬喋りますかね。はい、OK、ファミリーライブ待ってます。ありがとうございます。ね、キッズたちも、最近ギターもやってるんで、そのうちね、披露できるかなと思って。喋ってます。喋ってますよ。無理すなクッキーって何？流行ってんのかな？ツイッチね。うん。まあ、あっちはね、あっちは横で、こっちから、あ、そうか、こっちも出てんだね。忘れてた。こっちね。はい。まだなんか、あ、そう、これ LINE ね、あの LINE のこの機能は、これなんだ、あ、これはあれか、明るい、これね、これまさかのこれ、これ結構前ね、なんかファンの、みんなの中ではバズってましたね、軽く。もうこれでだから本当にこれで、ね、もう What's My Name やってもいいんじゃないか。これ離れるとこうなると見えないのか、どうなると出ないのこれ、今出なかったよね一瞬、結構出るなずっとな、出るなこれ結構、多分 Twitch 見てる人全く分かってないと思うけど、これこれ曲やるとかね いや笑っちゃうな、なんかちょっとかっこいいのないかな、もうちょっとなんかやれる、てかでもそうか、これあったらみやびフェイスなんだこれフィルターとかもやれるよね、そこうすると消えるんだね、出てきた、ここは何なんだこれ、こっちは、ここはね、前回から全くこれやばいね、なんかタラララララララ、そうか、Twitch わかんないね、みんなこれスクショしてね、盛り上がってくれるんですけど、はぁ、あ、全然会話できてないね、会話今回ね、あのこっちのモニターに出して会話するのがとプロジェクターが今回の目玉だったんですけど、はい、あとそう、あ、そうだ、今日ねあれだ、ちょっとアコースタソニックも弾こうかなと思って、はい、あ、そうだ、あとそう忘れてた、このThis one. I need to promote this one. またね、新しい企画できるかなと思ったんですけど。まさかの雅酒。もう飲んじゃう？これでね、あのまた企画やろうかなと思ってるんですけど、ぜひこれを飲んでください。あとはまあ、このお酒飲んでいいのかな？酒飲んだらあかんのかな？いいかな、大丈夫かな、ねえ、飲んじゃったらこれなんか終わんないとかなんないから、これ、あ、てかグラスねえな、グラスねえや、てかグラスもあるか、Mel? Can you bring the, some glass? あ、そうそう、アコースタソニックもね、弾こうかなと思って、
Melody in the house. Hey. Melody in the house. M ステお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。はい。スペシャルサンクス、メロディーさん。いいんじゃない？リモート飲み。これ多分 Zoom とかで、そうかみんなやってんだよね、オンライン飲み会ね。まあ、そんな飲むとね、ちょっと歌えなくなっちゃうんで。いいじゃない、いい宣伝の。まあ、もうちょっと銀ビーカーで見えないですけど。Cheers! Miyabi Sake in the house from Made in Japan. これライトですね。うん。甘いんだよね、これ結構。飲め、グビグビいっちゃうんだよね、俺。ああ。はあ。もういいんじゃない、もうこのまま。そう、あのアコースタソニックもね、弾きたいなと。ただこのね、新しいアコースティック用の回線も、よいしょ、はい、あれ？あれ？あ、そっか、ビビった。あれでも、あ、そっか。そう、だからあの宮城酒もあとプレミアムとね、あとはスパークリングも We're planning to the release the new versions, I mean, you know, premium and also a sparkling of Miyabi Sake. It's more sparkling, it's a lower alcohol level, but yeah, I think they're going to be coming out very soon. So, and then we are supposed to ship the Miyabi Sake to the States and in some other European countriesThis month, actually, we're planning to do it, but you know, sake event and all the events got cancelled. お酒の、イベントも全部ね、キャンセルになっちゃったので、ちょっと今時期をね改めて、まあでもお酒にしても音楽にしてもなんかねちょっとでもこうホッとね楽しめる、楽しんでちょっと心を落ち着かせられるような、もの。やっていきたいなと思ってます。Okay, so acoustic time, yeah. So again, a big appreciation to Fender, this creative product. このフェンダーのアコースティックソニック聞こえるかな？Yeah, 聞こえてる？結構ね、アコースミヤ、そう、ミヤビバーチャルでやってますけど、ミヤビアコースティックでも、やってみようかな、またね。OK、じゃあ、この曲を。酔っ払ってきたね、ちょっと、ジャック。はい、いきます。ちょっとお酒をね。どっか置いとかないと。また前回みたいに間違えてギターゴーンテーブルぶつけてこぼしたらもう大事故だよねこれね。酒パソコンにこぼしたらもう大事故だよねもう。やばいな、ちょっと。じゃあこの曲を、This song for you, for you all, for suffering, having a hard time right now.今ね、大変な時を過ごしている皆さんに、まあ、僕たちも含めて、まあ、こうやって離れてるけど、離れてるから、こそ、届けられる思い、離れてるから、離れてても、思いを届けられる、そういうことに感謝して、この曲やりたいなと思います。This is the way, the way, the way, the way to guard you. To be far away, away, away from you.
anything to take away the pain that harms you. Oh, ここから君を守るから。はいはいはい、バレちゃった次の曲。
DJ Miyavi ちょっと早かったね今。あれでチェンジマイギター。まあこのままいけるか。無理か。どうだろう。いけるかな。いけるか。でもその次無理か。いけるか。いっちゃうか。ああ。一応やってみる。どうかな。誰に聞いてんの。誰も何も言ってくんないからね俺ね。いけるかな。まあアコースティックソニックね、エリックもいけるからね。どうかな。これは強いかな。ちょチューニングしとこう。やばい。ちょっと出ちゃったね今ね。我慢できない子みたいになっちゃったね今ね。オッケー。いっちゃう？オッケー。じゃあこの曲を。This track offer you in the same as the last song I played. No matter where we are, no matter what kind of circumstances we are in, you know, we are all under the same sky. 同じ空の下で、ね、遠く離れててもつながろう。Let's go. Thank you. やっちゃいましたねこれで。パチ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 。おお。もう結構やってますね。はい。Okay. All right. はい。ライブで会いたいね本当に。うん。
Mane from Tokyo. No matter where I am, I'm playing the guitar, I'm playing the music, and then this is the way, you know, we get connected. Yeah. まだね、まあコミュニケーション能力は能力というか俺の能力はあるんだけどさ、一応また改善します。はい、また次はそうか、ニコニコですね。ニコニコ we're gonna have a you know there's some talk session、 そっちはゆっくり多分ぐわーっと流れてくるやつ多分見れると思うので、楽しみにしてほしいなと、思います。はい、名残惜しいね、なんかもうじゃあ最後にこの曲を今日も、ミュージックセッションでやりました。まあミュージックセッションで言えなかったんですけど、本当にね、まあ、こういう時代になると、思ってなかったし、こんなにね、音楽、ね、旅もできない、ライブもできない、こんな時代が来るなんて思ってなかったけど、まあ、でもそれでもこの時代に生きていろんな問題抱えていく中で、それでも僕たちは音楽と生きて、これからも乗り越えて、やっていく、そこの意思は変わってないし、みんなとつながれる、唯一の方法でもあるし、まあ、いつも言ってるけど本当にね、コロナ目に見えないけど、音楽も目に見えません、ね、僕たちは音楽という武器で、乗り越えてつながって乗り越えていきましょう。Okay, the last track for tonight. So thank you for tuning in, and yeah, let's stay connected. And this is the way, you know, we get over all together through music. And I'm so glad to be with you. So let's go.
Thank you, みやびでした。また会いましょう。またつながろう。Stay home. Stay strong. Peace.